い、でも今日ペイちゃんです。さあ、こういうコードやっていきましょうということで、今回ですけども、新ガチャが来ております。はい、こちら、ドン、天下コラボということで、こちらのガチャがですね、まあ前までは、グローバル、そちらにしかなかったんですけど、まあ今回ね、JP サーバーにも来たということで、ちょっと中身見ていきましょう。まあ、まずは何と言っても多分目玉はね、輸送機。このクジラスキンだと思うんですよね。まあちょっと欲しいんだけど、でも言うて俺つけないからな。まあこれ当たったらラッキーぐらいな感じでいいかな。で、クーペですね。なんかこれね、細身で強そうだよね。性能良かったらちょっと欲しいかなっていう感じ。で、お馬さんですね。馬スキンはな。で、衣装がいっぱいあるね、今回。4種類は多いな。絶対1個ぐらいは当たりそう。で、M4 ですね。撃破エフェクトはどうですか？おー、まあまあまあ、かっこいい感じで。で、M4 とゴルクマ。ゴルクマも一緒かな？ああ、一緒か。あ、でもゴルクマいいけどな。でも、アブちゃんのやつ気に入ってるからな。あの、息ステッカーのやつ。ショットガンも一緒ですね。で、飛行服と、これ、パラシュート。これちょっといいね。強いのかな？強いっていうか、東京マップでね、結構距離飛べるかどうかっていうのが重要。でもなんか飛べそうな感じ。ちょっといいかもしんない、このパラシュートは。はい、まあ、ということで、あ、待って、交換ショップあるよ。クジラ、あ、クジラはないか。そりゃそうだよな。さすがにね。はい、まあ、ということで、クジラ狙いで引くんですけど、まあ、でも本気で狙おうと思ったら、多分大量の金券が必要なんで、ちょっと2万円分でね、当たったらラッキーで勝負していこうかなと思います。お願い！おー、まあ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 。まあ、最初の10連はこんなもん。一応50連で、金は確定してるんで、まあ、そこでね、そこで、運よく、超絶運よくクジラが当たるかどうかだよな。はい、30連が終了しました。40連目ですね。お願いします。カモン！はい！うわぁ！なるほどね。はい、今40連が終わったんで、次、金確定です。まあ、ここでね、金を、そうだね、5枚ぐらい欲しいな。お願いします！来い！おぉ！ 2 枚！予想外でした。予想外。1個だと思ったら2枚。左側から行きます。来い！おー！パラシュートね。ま、これが2番手で欲しかったかな。お願いします！来い！うわ、馬！馬当たるか。あれ？馬結構確率低くなかった？結構確率低かったと思うんだけどな。0.2% とかなんかその辺じゃなかったっけ？だよね。0.2% だよね。いや、薄いとこ引いたな。これ、いけんじゃね？クジラ。クジラいけそう。おー、そんなこと言ったら、そんなこと言ったら全部紫なんだけど。おお、スーパーレア2つ。次、チャンスです。お願いします。はい。おお、マジで来た。これ来たでしょ。これワンチャンクジラあります。はい。お願いします。来い！あー、衣装ね。そうだ。そうだった。衣装が大量にあったんだった。お願いします！うわぁ、またか。衣装は着ないのよ。まあまあまあ、でもなんか、いい感じに金が出てきたよ。ああ、そんなこと言うから。そんな調子乗った発言、おい！はい。結構来るね、金が。金が結構来るぞ。お願いします！カモン！おぉ、飛行服ね。順調に、確率高めのところを当てていくね。おぉ！ 2 連続。しかも全く同じ場所。お願いします！頼む！だあー、これ何なんだろう。ワンチャン、あ、それそうだよな。一応チケでしたね。はい。まあ、ということで、ちょっと金券がなくなってしまったので、ここからあとおまけですね。おまけ結構もらえるんですよ。で、懐かしいよね。なんか、このガチャ箱。ガチャ箱がさ、すげえ懐かしく感じる。結構もらえたんじゃない？ワンチャンこれで出るぞ。46個もある。これはチャンス。いきます。一気に開けていく。カモン！M860。いいよ。この流れで。この流れでクジラも。あー！ダメか。ダメなのか。ダメですか。これは、あははは。ダメだった。まあまあでも、金出やすいんじゃない？このガチャね。結構出たよ。なんやかんや。ちょっとクーペの性能を見て、強かったらこれ交換しよっかな。白ウサギと比較してみよう。これどう？あー、でも安定性とかは強いけど、
操作と加速とスピードがね、まあまあまあ、ちょっとクーペはね、一旦保留ということで、ちょっと様子見よう。はい。まあ、ということでね、ちょっと天下コラボガチャ2万円分で、ね、引いてみたんですけど、まあ、クジラ当たらずということで、まあ、運がいい人はね、単発とかで当たったりすんだよな。たまにツイッターで見るもんね。単発でクジラ来たみたいなね。ちょっと僕はダメした。はい。まあ、ということで、興味ある人は引いてみてください。バサー。はい。でも今日ペイちゃんね、さあ、こういうコードやっていきましょう。ということで、今回ですけども、この、悪巧み衣装で来ました。このね、このゼブラウマの頭をつけてるってことは、僕がね、悪いことを企んでるということです。今回何を企んでるかというと、銃なし縛りをね、ちょっと久しぶりにやっていこうかなと、思ってます。銃は使わない。でも、グレと C4 とかは使えます。まあ、その辺を駆使してね、1位を取ろうぜという企画でございますよ。まあ、とりあえずね、そうだね。まあ、目安としては、グレは10個以上。C4 はもう3個くらい欲しいですね。まあ、それでちょっと集めていこうかなと思います。こんな時に限ってグレがなんか全然ないような。3個って。結構走り回ってんだけど。アンチはめっちゃいいんだよね。いや、グレねえな。C4 はもう結構見つけたんですけど、グレがマジでない。困ったね。これはもう誰かを罠にはめて、そいつからグレを、グレをいただくしかないな。いや、マジでないんだよな。いや、ダメだな。マジでないな。ちょっと罠仕掛けるか。なんかアンチ寄ってるからね、来そうだから、この辺に置いて。ほら、ないもんね。ないわ。もう、マジで罠にはめて敵から奪うしかない。ここで、一旦ね、アンチが寄ってるんで、アンチが寄ってる限りちょっとここで待機しとこう。来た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 。あのリムルからいただくしかない。いや、なんか、ごめんよ。ごめん。まだ何もしてないけど、ごめん。先に謝っとくわ。本当にごめん。登るよね。ごめん。ごめんよ。グレグレ。俺はただグレが欲しかっただけなんだ。グレグレグレ。おお、ありがとう。一気に増えるぞ。オッケーオッケーオッケー。これさ、アンチ寄り続けてるから、もう一回、もう一回同じとこにちょっと置いとくか。置いて、あとは欲しいの、まあ、一応、止血もらっといて、で、この辺に、もう一回同じようにガスロン置いとくか。さっきちょっとたまたまちょうどいいとこに置いてあったんですけど。まあ、ちょっとこれでね、アンチ寄ってるんで、ちょっとまあ、アンチ寄ってるうちは、まあ、アンチに甘えて、ここで待機しててもいいかな。さあ、間もなくアンチが、こっからきつくなんだよね。お!すまん!さっきのリムルから、なんてお優しい、こんな私めに贈り物くれるなんて、いるなあいつ。アンチがマジでね、すげえ味方してんだよな。いや、絶対来るぞ、これ。お!待って、チュノチュノさんおるやん。あっちの方だ。あっちの方でチュノチュノさんが、撃ってるね。マジか。いるのか。いやー、これは銃もっときたかったな。まあまあまあ、いけるっしょ。待って、やばい。え、弓で狙われてるか、俺。これ透けて見えてたりするからね。いや、弓怖えな。あれ飛ばしたいな。でも顔出すの怖えんだよな。はい!あー、ミスった!これ届かないよね。だよなー。でももうちょっと上だね。はい!待って、やり合うな、あれ。ごめん、チュノさん。すまん。俺が、意志を受け継いで、このグレ縛りで勝つから。アンチむずいなーして、下に一人、いや、二人か。下にいんの、ちょっと、それはちょっと嫌だな。アンチ行くとき絶対後ろから撃たれるやつやんね。あいつは確実にこれで飛ばして、あと3だね。いや、むずいな。これむずいぞ。どうする、こっから。この歩道、飛ばしたいな。
無理かな、この天道。いやーどうする、どうする、どうする、上行ったな。あ、やれやれやれ、いいぞいいぞ、やれやれや。おお、上で決着ついて、上1と、こっちいるはずなんだけどな。あれ、グレで飛ばないかな。あ、浮かせ死んだ1人。はい、飛べ。おお、当たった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 。移動するか。行った、飛べ。いいとこ行ってと思うんだけどな。お願いお願い、飛んで。うわー、ダメー。どうする。あ、やばいやばい、突っ込んでくるわ。おっきいグレ、ここに置いて来い、飛べ。あーっしゃあぶねー、マジで危なかった。 G4 でもよかった。はい、ということでご視聴ありがとうございました。バイバーイ。バキュン。最後までご視聴ありがとうございました。あの夢鑑定人の方、僕の視聴者さんの中にいないですかね。なんかあるじゃないですか、こういう夢見たらこんな感じですよみたいな。あの昨日ね、とんでもない夢見て、マジありえんぐらい、スーパーカップぐらいの量のバターをフライパンに入れて夢見たんですけど、ちょっとこの夢ちょっと鑑定してほしい。